皆さんおはようございます。ペンジ満載です。よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。今日は2年生常用漢字の社やしろですね。説明をしていきます。まず今日の字の特徴としては、左右の字の頭の高さ、足の高さがだいぶ違いますね。特に足の高さがすごい違うので、これを堂々とやってもらうとかっこよく書けると思います。まず示す辺ですね。ここの折れ曲がるところですね。ここが左右間の中心に来ます。それから書き始めから今のこの折れ曲がるところまでが上下間の4分の1を少し超えております。ですかね。たっぷりとこのスペース取ってください。で、点の位置ですね。点の位置、この右上がりの中心に書きがちなんですが、これを中心寄りに右にずらしてもらった方がかっこよくなると思います。ですかね。グッと反らせるように右肩下がりで押さえて次に向かって跳ねる。で、たっぷりとスペースを上げて右上がりで、のの字に行く前にちょっとこの右上がり行き過ぎて少し同じ道を戻るような感じで鋭くツーンとしてのの字ですね。で、こののの字のライン、角度、長さですかね。この角度でだいぶかっこよさが決まってくるので、あまりふっくらとさせてここの面積取りすぎるとちょっとぼんやりしたような可愛らしい字になってしまいますので、鋭く、でこの長さですね、少し違います。はい。で、続いて縦線、今書いたのの字の真ん中より少し上あたりでしょうか。くっつけて斜めに押さえてまっすぐですかね。これも短くてもかっこ悪いのである程度の長さ書いてください。で、次押さえ点ですが、ここの角じゃなくて少し下に下ろしてくださいね。はい。で、続いて土を書いていきますが、この横線の位置ですね、どのあたり、示す辺のどのあたりに位置するか分かってるとだいぶ上手に書けると思います。いいでしょうか。ここの角あたりですね、書き始めで、このあたり、はい、右上がりで斜めに押さえてのところは示す辺よりも頭下がったところ、斜めに押さえてまっすぐで、ここずらすポイントですね。最後ふっくら、長いふっくら、少し右上がりですね。そんなに右上がりはしてませんが、微妙に右上がりふっくらとさせて、だいぶ右側長いですね。いいでしょうか。だいぶはみ出てきますが、だいたい左右対称に見えるんですが、微妙に右側長く書いております。はい、宙に浮かせてふっくらと長く書いてくださいね。はい、ここの字は頭の高さ、足の高さほとんど揃えております。いいでしょうか。これぐらい段差をつけて書いてもらうとかっこよくなります。真似して書いてみてください。チャンネル登録お願いします。リクエストありましたらお願いします。それでは素敵な一日をお過ごしください。さよなら、さよなら、さよなら。